質問は、あ、はい、そうです。よろしくお願いします。はい、うん、楽しいですね。最近帰り出したんですけど、私昼食だからあんまりお金もいっぱい使えるわけじゃないんですけど、結構楽しいですね。月1で5万とかですね。で、今から結構相場でよく行ってる仲良い女の子がいるんですけど、その子と今店前で今から待ち合わせしてます。そうです、ここです。ちょっとまだ来てないかも。で、その子なんか SNS で知り合ったんですけど、で、たまたま同じお店だったんで、それで仲良くなって、で、やっぱ一緒に行くようになりました。で、一緒に行き出してか知ったんですけど、結構その子夜食とかがっつりやってる感じの子で、で、私昼食だからお金の使い方とか全然違うんですけど、まあ、結構よく行ってます、一緒に。え、らい時間通り来てる。あ、おはよう、友達です。友達です。よろしくお願いします。イエイエイ。最近は結構一緒に行ってます。でもこの子は本当に私がいないと来れないから、一人で一緒に来る。来ないの、これがないから。いつも一緒に、I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. いただきます。お願いします。じゃあ、久々じゃない？久々かも。じゃあね、めっちゃ来てくれるもんね。確かに。あざわさざわす。嬉しい。前もなんかめっちゃ飲んで大丈夫だったな。あ、本当？マジか。あの時もめっちゃ暇飲んだもん。ショットもガンガンでしたから。もうシャンパンとショットの組み合わせマジ死ぬ。やばい。まだあとめっちゃ死んだもん。で、先月ぶりとか。あ、そうか、1ヶ月ぶりぐらいだよね。自分使わせてもらうのは初めてだから。あ、初めまして。お願いします。だね。お願いします。すごい、めちゃめちゃなんか来るたびシャンパン入れてくれてるイメージだもん。暇人だから。暇人でそんな。みんな暇した方がいい。今日も仕事の後でしょ。そう、直行、仕事終わってすぐみたいな。そうだよ。だから、いいよ。何を飲まなきゃいけないって。だね、意識高い。意識高いって言われてない。ぶっ壊せるのが少し残るから。わかる。わかるよ。はい。私はあんまり使えないから、結構対応がちょっと違う気がして、やっぱ夜食すごいんだなって思いました。なんか視点外とか一回もしたことなくて、うんうん、その子は結構バーとか行ってるみたいで。おはよう。おはよう。ジェイ、今日二人か。イケメン来た。イケメン来た。イケメン来たよ。だいぶ盛り上がってる感じ。あー、もう潰れそう。もう潰れそう。もう潰れそう。早っ、死ぬ。俺来る前に。ねえ、飲もうか。イエーイ。でもこの間もさ、ね、来てくれて、あとバーに行ったりしたのよ。バー乗り結構すごいよ。なんかあんませんから、いろいろ席もあって。俺も付き添ったけど飲みでえぐいね。やばいよ、ここ一生飲んでる。テキーラ行っちゃう。テキーラ、テキーラ、どうぞ。よっしゃ、テキーラ一応飲むよ、テキーラ。こっちからね、もらったらいいや。よいしょー。おはようございます。やばいよ、この量は。どういう計算で8個持てる数だけ持ってきた。しょうがないまーす。飲んだことあるテキーラ。初めてかも。せーの、えい、乾杯。しばらく、やばい、足引きずってたもん。足本当に心配になっちゃった。ほんとに気がついたらもう降りすぎてて。じゃあ来たら大体そうなるよね。確かに。ほら、そうとか取ってくれるから。確かに。また行っちゃうし。みんなで
おかげさまで飛ばしてもらってます。ラッコ狙いとかじゃないもんね、なんか普通に飲んでたら勝手に取っちゃう。カリスマやな。今日もラッコ行っちゃう。いいんすか？オーダー、オーダーラストーン。ちょうどで完売って言ってたからね。うん。いや、めっちゃ儲けてる。儲けてる。ねえ。元気？元気。いいなって感じだね。楽しい。ありあり。だって俺もね、だからガソン取ってくれたらアフタカプテで口。これさ、飲んでくれる。結構ね。飲むイメージない？そんな。まあね。まあね、これからってことね。やっぱさ、かっこいい姿見てほしいからさ、まだ最初はさ。こっからだよ、こっから。いずれね、じゃあ。あんまり高くないから。いやいやいや、日本ね、絶対高いから。マジか。そういうことは、高いから。普通にもうガンガン的なの持ってきていい？よっしゃ。ありがとうございます。歌舞伎の酒、ガラソーぜ。歌舞伎の酒、ガラソー、ガラソー。なんか、歌舞伎いらなくない？デスクの何時目？楽しませてもらって。帰ろうか、みたいな。なんで、何のことあったの？あ、入れない、入れない。あ、ごめんね、俺が入れなかったから。入れない、入れない。入れない、入れない。全然、全然。ちょっと、ちょっと荷物。あ、どうぞ。うん。いや、人気だね、忙しいね、レッコは。やった。いつもそんなに使ってるのに。めっちゃみんなと仲良いし、うん、なんだろう、いっぱい来てくれて、確かに、まあ、仲良くしてもらうから、やっぱ飲みの場のノリでなんか仲良くなってくるみたいな感じあるの？ってるけど、さっきから対応早いのかも。ちょっと空気がね、盛り上がりすぎたね。ちょっとごめんね。この前はみんなめっちゃ仲良くていいなって思って。もう毎日私もお金持つかあったら思うよね。確かに、ジャス君忙しいからなかなかね、でも、すぐ来ちゃったけど。じゃあ、記念日とかにしてあげれば。そうだね。だね、お金ね、ある方が楽しめるけど、まあ、楽しみ方はそれぞれだし。世の中は金だよ。なんか大変ですよね。私でもできますかね。やれという話じゃないけど、両親くんはそういうのを支えてくれると思うよ。うん。マジで？あれだ。いつも通りシャンパンもらって。いいか。ありがとうございます。何で入っちゃう？締めに行っちゃおうよ。締め。暑い。うん。二人。時間の流れを背負う男。いや、戻ってきました。ちょっと待って。ことが見えてない。足取れ、本当に。漏れてる、漏れてる。漏れてるよね。漏れてる。あれやじゃん。無理しないで、無理しないで。
ありがとう。本当だよ。それ仕事だから。頑張れ。何でも言ってね。あれは結構高いね。300円ぐらい。今度、ヘコマンさんもおるので、絶対密着してください。